はい、3月、14日ですか、土曜日、今、安倍総理大臣の緊急会見が終わりました。18時から約1時間弱にわたって今回は行われました。これまでの違う点を1点だけ、伝えると、予定された質問時間から終わると思ったら、内閣記者会のメンバーでない、まあ、社会部を中心とした各メディアの人たちが参加してるんですね。その人たちがついに声を上げて、まだ質問あるんだということで、ちょっと若干騒然となって、そして追加で4問かな、質問が行われました。2009年にあの官邸の会見を開けた当初ですね、今から11年前、私自身が、あの内閣の当時のですね、内閣官房並びに、内閣官房副長官、それから内閣記者会、国会記者会館、党本部などの担当者と、ずっとね、何度も繰り返す話し合いの末、ようやく作ったあのシステムですが、当初はね、今日みたいに、もう予定された質問なんて関係なく、どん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 質問して、最終的には総理大臣自らが質問を当てると、まあ、この質問が切れるまでやってたんですね。ようやくそこに戻りつつあるのかなということで、非常にその点に関しては、システムの運用に関しては、良かったんじゃないかという印象を受けました。肝心の質問ですが、まだまだね、皆さん日本の記者は慣れてないんで、ちょっとね、若干稚拙な質問が多かったのですが、その中で、まあ、毎日の野口記者ともう一人ちょっと名前分からなかったんですが、なかなかいい質問をしてたのが2問出たというのが、収穫だなと思います。思いっきり上から目線で言ってますが、私自身も当たったらもう質問をね、する予定だったんですが、その質問はまあ、大きく分けて3つですね。1つは総理がですね、繰り返し専門家専門家というふうに言及して、今日だけで8回ぐらい使ったんですが、専門家とかは誰だと、これだけなんです、1点だけ。どなたですかと。アメリカのトランプ大統領もコロナウイルスの対策を発表するときに専門家を横に並べたり、あるいはその名前を出したりします。もちろんボリス・ジョンソンイギリス首相も専門家を横に並べてね、会見ともにやるんですが、安倍総理の専門家っていうのは分かんないんですよ。安倍総理の、ね、発言に対して、というか今回の政策に対して非常に、ね、不安に思ってる、あるいは、ね、ちょっとおかしいんじゃないかと思ってる否定的な専門家たくさんいますから、一体どの専門家のことの場を根拠としてあなたはお話しされてるんですかと、そして政策を決定してるんですかということを質問したいのが1点。2点目が東京オリンピックを開催する、ぜひしないするですね、その根拠をこれ具体的に最初にお示しいただきたいと、ね、頑張るとかね、一丸となってとか、ワンチームとか、そういう根拠のない、ね、言葉はいらないんで、具体的にどうなったら開催するか、どうならなかったら開催しないのか、逆でもありますけどね、そういうことをお示しいただきたいと。3点目が、来週から始まる聖火リレー、安倍総理も言及していましたが、この聖火リレーについて、果たしてこの聖火リレーをやるやんないはオリンピックの開催とリンクさせるのかどうかと、オリンピックの開催とリンクするのかどうかというのをきちんと話を事前にね、聞いておきたいと。このままでいくとね、オリンピックは中止延期になるけど、聖火リレーはやりますっていうとんでもないわけのわからんことを言い出すんで、これはね、あの電通含めたビジネスの兼ね合いもありますが、そこをきちんと正しておくというのが今回3点必要だったんじゃないかなと思います。残念ながら当たらなかったんで、もしね、安倍総理にぶら下がりとか、あるいは懇談で聞ける記者の方たち、いたら今の3点聞いておいてください。以上、ジャーナリスト上杉隆でした。ノーボーダー、ニューズオープエド、よろしくお願いします。